って久保田。あ、久保田だろ。これなんかすごいでかい田植え機に感じる。これなんかすごい大きい田植え機のような。いや、話なのね、これなのね、ここだ。こんな食べてね。マジ見たことないですよこれ。ないってこれだけでねえもん。あ、ないですか。ないってんの。Tangan bang hujan nih, hani ciki dia. すごいねこれ。これがソーラーですね。ソーラー。あれでなんですか、水汲み上げてるんですよね。すごいなこれは。ええ。なんかこれ電気全然わかんないけど。はい。これぐらい。ああ、バッテリーが。バッテリーに1個と、ええ、これなんていうんだろう。なんでしょうねこれ、ブーストって書いてる。はい。スイッチオンして。でタイマーついてね。ええ。なんだ。9時から4時まで。これ動いてる、水が出てるってことですか。あ、出た。もっと勢いよく出てくるんですか。あんなもんですか。もうちょっと。お、なんか増えてきたような気がする。いや、と一緒に。ああ。おお、出てきた。風は平気ですか。風。風のかもはない。そうなんですか。これもものすごい風が来たらその影響しないかな。平気です。もうそうか。1メーターも刺してあるからあ大丈夫です。あ。あ、これ地下1メーター入ってるんですね。なるほど。これは何ですか、目標ですか。ああ。ああ。ええ。なんかこれすごい田植え機ですねこれは。